ナマンダブツ、ナマンダブツ、司会の内皆兄弟なりと、ナマンダブツ、ナマンダブツ。前回は残念な話でしたね。安倍義丸さんの奥さんのお父さん、ね、義丸さんの義理のお父さんの本間留吉さんの危篤の報を聞いて、で日系人収容所の田島に、おいでになった安倍さんが出してほしい、すぐに危篤の方をね、留吉さんのところに向かいたい。留吉さんのところは具体的に言うとスローカンという日系人の収容所に入れられていた、そのスローカンのお父さんのところに行きたいというふうに、お願いを申請をされましたが却下されてしまいます。なんでそんなこと却下されるのか、自分で行きたいところ行けんのか、自分で自分で思ってるところに移動できんのかいうことですが、まあそういうことでしたね。で残念ながらまた、亡くなったという報が届いて、今度は出してくれはります、ね、自分の意思で動けない。で、吉さんによると、吉さんによるとお電話で聞かせてもらった話では、3日も4日もかかってようやっと、お父さんのお葬儀に、駆けつけることができたっていうふうにおっしゃっています。なんか本当に辛い話やなと思いますし、で吉さんのお母さん、ね、安倍さんが得た義理のお母さんですが、この方はお孫さんたちお二人のお姿を初めてその留吉さんのご主人の通夜葬儀の時に初めてお孫さんの顔を見るっていうような、そういう状況であったということです。でこれがまた戦争やってる時やったらね、適正外国人、エネミーエイリアンやから勝手なことはさせたらあかんねやっていうような拘束を受けるということが、まだまあ納得できないわけでもないんだけれども、しかしこれ、留吉さんのこの訃報に接しはったのは1945年の10月です。戦争終わってるわけです。それ8月15日を起点にするか、水リンゴで調印しはった時が起点になるかさ、ともかくとしてですよ、もう終わってるわけです。そしたら、そこまで言わんでもええもんかなと思いますが、そんな形で、自分の行動の自由、移動の自由が保障されてなかったということがありました。で、そうやって、収容所生活をそんな辛い思いをなさって、おいでになったんだけど、戦争終わってるわけやから、まあ収容所は閉鎖になるわけです。で閉鎖されたら、収容所が閉鎖されると日系人の人には2つの選択肢があって、大きく分けると2つの選択肢があって、で1つはロッキー山脈の東に行くアルバータ州、から向こうに、具体的に言うとアルバータ州があって、サスカッチワン州があって、マニトバ州があって、でモントリオールなどのケベック州があって、トロントなどのオンタリオ州があって、まあ、他にもちろん準州があることにはなるんやけど、まあ、要はこれらのところに移り住まなきゃいけない。ロッキーの東側に行って、そして行くだけやなくて、単に行くだけやなくて、日本人同士で固まらんとバラバラに暮らしいなっていう条件が出されます。でこれが大きく分けた時の一つの選択肢です。でもう一つの選択肢は、日本に一世の場合だったら帰るやし、だから安倍さんの場合一世が帰ることになるし、2世の人やったら日本に行くいうことですね。2世の人やったら、ほな言うたら親の里帰りに一緒について行って、おじちゃんおばちゃんとかに泊めてもらったっていうのは、そんなことぐらいでしかないんですけど、だから2世について言うと行くいうことですね。日本に行くまたは帰るというのが一つの選択肢であり、もう一つは、ブリティッシュコロンビア州の海岸線から100マイルのところにおっちゃいけないよっていうようなね、だからアルバータから東に行きなさいよっていう、そういう話になりました。で、これ何回かお話をしていますが、戦争中にそういう振り分けがなされていまして、1万人ぐらいの人はもうこんなひどいことされるんだったらカナダがいてやるもんか思って、日本に行くんや、あるいは帰るんやっていうような選択をされた人もあったんですけれども、しかしその日本の惨憺たる状況ですね、東京、大阪、名古屋、そんなとか言うに及ばずです。
アメリカとしてはもう戦争をどうせに勝利のして終わることは分かっていたんだけれども、しかし大量に注文していた焼夷弾があってですね、この焼夷弾戦争終わってて持っててもしょうがないんで使っちゃえと ね、使っちゃえと、あってあんで、でそれで、日本の、中小の都市言うたら、県庁所在地ぐらいの小さな県の県庁所在地ぐらいのところに焼夷弾ばらまくと。富山県とかやったら富山市が1回の爆撃で、99%焼け野原で伏木の港に落として、それから機雷を山ほど落とすと。で、そういったことがあったりして、こう県庁所在地や比較的大きな県やったら第2の都市や第3の都市も焼き払っちゃうっていうことになりました。ね、滋賀県の場合はそこまでの空襲は受けておりませんが、しかし四日市にはこう陸軍の戦闘機のね、五式戦の飛行場があったりしますし、彦根の方でも、爆撃を、ね、空襲があってですね、でその時に、農作業をしておいでになった方が、亡くなってですね、で戸板に乗せられて真っ赤っかになった、血流したその人が戸板に乗せられて運ばれていった時のお姿、今でも忘れられませんっておっしゃるご婦人がおいでになります。そういった状況ですから、日本全体はもうこれ本当にこう焼け野原になっていくっていう中で、日本に帰ってもしょうがないなっていうことは分かってまいりますんで、1万人ぐらいの人は生徒、まあもうサインしとるやんけっていう話になるわけですけども、そこで頑張ってくれたんが、ユナイテッドチャーチ合同教会のキリスト教の合同教会の人たちが元に作ってくれたコーペラティブコミッティっていうところで、この人たちが活動してくれはったんで、4000人の人は日本に帰るまたは行かはったんですけど、来はったわけですけども、6000人ぐらいの人は、カナダにとどまることができました。で、あとの半分は元からカナダにとどまるつもりでおいでになったわけです。大体2万2、3000人の日系人人口やから、半分の人は元から戻るつもり、なんてなくて、行くつもりもなくて、カナダにいるっていうつもりでおいでになったわけです。しかし、安倍さんのご両親についてはちょっと微妙なもんがありましたね。って申しますのは、安倍さんのご両親もカナダに居続けようとなさったんですけれども、しかしまだ戦争終わったばっかりで、日本人に対するものの見方がやっぱ厳しく、もともとに、人種差別があったわけですから、その上でまた戦争終わったばっかりであるという、そういう心理的なものもあって、なかなか、職にありつくことはできません。ようやっと見つけておいでになったお仕事はムース上っていうめちゃくちゃ寒いところの CPR のカナダ太平洋鉄道の、機関車の車庫の中ですね。そこでお仕事やったんですけどね、マイナス40度とかそんなとこになるんですよ。だから寒いさで、ほんな年いかはった安倍さんのお父さんがだいぶご高齢の、1914年生まれの安倍さんのお父さんのやから、1880何年ぐらいの生まれやと思いますんで、そんな人がですね、こう戦争終わった後ね、マイナス40ね、いくら食がなかったとはいえマイナス40度で、暖房とか入ってないところで働いていかれるということはあまりにも無理があって、帰りたくはなかったんだけれども、カナダでもう一回やり直すだけの元気や若さも残っていませんし、でどっかで働こうといってもそういった状況なので、1946年に、こう仕方なくと言いますかね、日本にお戻りになることになります。そして1961年、1946年に福岡に戻られて、1961年私が生まれる前の年に亡くなりました。ご両親とも亡くな、あの同じ年に亡くなりました。安倍さんは、こう失意失望と、それから不信感が2人を 死なしてしまった元であるというふうにお考えになっています。そしたら安倍さんどうしはったんかいうことですけど、安倍さんは元から、こう日本に戻るという選択肢はもともとなかったし、で奥さんは2世だったんで、こうカナダ生まれカナダ育ちなんで、
日本に帰るのにはこれあまりも無理がありすぎる、日本語がやっぱり十分でないとね、私の知ってる人の中で日本語をものすごく上手に喋らはる人でもやっぱりね、ほんま書くとなるとひらがなカタカナ自分の名前だけみたいな人ばっかりなんで、だからとても日本に帰って日本人として暮らすだけの日本語なんてとてもできませんから、そしたらやっぱり奥さんのことを思いで、お子さんたちのことを思ったら日本に帰るという選択肢はなかったわけです。だけど、こうブリティッシュコロンビア州にポートハーモンドに戻れないということになるとどうしはったかといいますと、製材所で妊婦長、ね、自分たちのヘッドをしておいでになった日本人の労働者のヘッドをしておいでになって、そして売借人であったナコードさんであって、つまり私にしてみたら藤沢新章さんですね、親代わりです。その親代わりの方がマニトバに行かれる、ウニペックに行かれるっていうことをお決めになったんで、なんかつてがあったんでしょうね。その伊藤さん、前原町磯の方やと思いますが、その方がマニトバに行かれるということやったら、親代わりの方がそうされるんやったらということで、安倍さんのご夫婦もマニトバにこう行かれることになりました。そこからまた安倍さんのマニトバでの、辛いというかね、こうなんていうかな、そういうこと困難が、しかし困難に打ち勝って、そして成功者として称えられていく人になっていかれるわけですけれども、そういうこと、やっぱり、そういう、こう立派な人なんだな、この人そういうふうにしてカナダの社会で貢献して立派になっていかれて、財を成していかはったんやから、カナダのことを好きなんだろうなと思って、カナダって素敵な国ですねって私書いて、あの手紙に書いたことがございました。バカなこと書いてしまったなと思いましたね。後からすごく後悔しました。安倍さんから返信返ってきてね、で何がええ国やみたいなことをね、やっぱ書いてありました。でその中でお父さんお母さんのその再出発できなくて、で結局なんとかカナダにとどまろうとされたけれども、年齢的に新たにもう一度やり直す力はなく、そして、非常に、こうなんていうかな、こう寒い中でちょっと年齢的に無理のあるような仕事しかつけなかったんで、失意の中で、自分がこう心血を注いで、命がけと言ってもいいかもしれんけれども、心血を注いで作り上げて開墾してきた、前こう開墾してね、畑作ってね、で農場作って、で一つ一つ機械工程行ってね、皆さん農場作らはったよって簡単に言うかもしれんけど、そうではないんですよ。農場作るって開墾していく間は仕事がありませんから、開墾するのが仕事ですから、したがってその開墾するまでの間のお金を貯めていかなければなりません。それから開墾して畑にしたからといってすぐにそこで作物ができるわけではありませんから、相当の間準備して貯金していかなければならないし、でその貯金して土地購入して、ダイナマイトで吹っ飛ばして大きな巨木を倒して、でそして、開墾していって、そして、そこから作物を植えて収穫していく、で収穫したものを買うてもらうまではお金になりませんから、まあ、こう大変なこう苦しみを経て農業をこう成立させていかれたわけです。で農業で成立して、これやったら食べていけるということで、安倍さんや兄さんを呼び寄せはったわけです。でだって本当にこう自分にとってかけがえのない農場を奪われてね、で戦争終わったから言ってそこに帰らせてもらうこともできなくて、まあ帰ったから言ったってもうその土地はこう白人の手に渡ってるわけだけど、帰ることもできなくて、ポートハーモンドに帰ることもできなくて、で、こうカナダでなんとか暮らしていこうと思ったけれども、カナダでは暮らしていくことができなくて、でお父さんお母さん失意の中で日本に戻らざるを得なくなって、でそして安倍さんは失意と、今言うた失意と不信が2人の死の原因であるとお手紙の中に書いておいでになります、ね、不信というのはカナダに対する不信でしょう。カナダという国に対する不信で、
で、こんなに自分はその体で地方を固めを持って一生懸命やってきたんだけれども、それをこう土地を取り上げて、でそれを二束三文で売っちゃって、勝手に自分に承諾なく売ってしまって、で、売っ払ってしまって、自分の財産全部取り上げられて、でその上で、バンクーバーとか、それから自分の開墾していた場所にも帰れなくて、で、こう日本人に対する敵意が国単位でも個人単位でも非常に強い中にあって、で、そのカナダという国に対する不信感、絶望というものが、こうご両親の中に予告あったんでしょうね。そのことを安倍さんはよくご存知やったんで、だから失意と不信がお二人の死の原因であると安倍さんは固く信じておられて、だからカナダのこと褒めてしもたんやけど、そしたらどがんや国やみたいな、そういうご返事が返ってきて、ちょっとはっきり言って意外だったなと思いますが、それはそういうことになっちゃうだろうなと、そんなふうに思い、で自分の配慮のなさ、思慮の至らなさに非常に深く反省したことがありましたね。で、その安倍さんがこのウィチョーズカナダの筆者にこんなふうに語っておいでになります。私は60年ぶりに日本を訪れた。妻にとってはそれは初めてのことだった。私たちは九州に行き、両親の墓に詣でた。両親もまた、このカナダの日系人社会に対する戦争の犠牲者だったから、これはとても感慨深い経験だった。両親の墓参りが、両親の墓参りとしての感慨深さ、ようやっと日本に来て墓参りできてよかったなというような感慨深さ、私がね、富山県に帰って、こうに自分とこの、お墓参りするわけだけれども、そういう時の感慨、また帰ってきたよっていうのはね、そういう感慨とはまた違った墓参りに対する感慨、この両親はいかに無念であっただろうか、いかに残念であっただろうか。そういう戦争の犠牲者としての両親のその深い無念さを考えながらお墓参りをする、それはとても感慨深い経験だった、そうだろうなと思います。そしてまた安倍さんはこうもおっしゃいます。この国、つまりカナダのいかなる国民の身にも、これらのことが、つまり日系人が経験したことが二度と決して降りかかってはならないと固く信じる。そういうことです。ね、こういうことが、こういったことが、日系人の人たちが苦しまはったこのことが、二度と誰の目にも降りかかってはならないと固く信じます。私もそうです。さて、その安倍さんが カナダに対する複雑な思いを持ってはるようなね、私には、安倍さんと直接出会ってお話をしたことはないので、その時の安倍さんの表情といいますか、私が変なことを書いた時の安倍さんの表情は、こう私は見ることができなかったんやけど、あ、こんなお顔だったんやろうなと思ったことがありました。これは、バンクーバーの朝日という野球チームがあったんだけど、それ映画にもなって、妻夫木さん、亀梨さんが主演をしはって映画になった、あのバンクーバーの朝日の元になっているのは、バンクーバーにあった滋賀県彦根市会で今の人たちが作った野球チームなんです。で、この野球チームの人たちは強かったんやけど、戦争が起こって、みんなチリジリバラバラになって、二度と朝日が復活することはなかったんです。しかし戦争が終わって、こう随分と非道なことをしたものだなということで、カナダの野球殿堂に、バンクーバーの朝日が殿堂入りすることになりました。で、それを記念しまして、スリーピングタイガースっていうドキュメンタリー映画が作られて、で、朝日の功績を称えるっていうような、そういう内容でした。最後にその、この野球殿堂、ベースボール・オブ・フェイムに、に殿堂入りするという記念式典が、モントリオール・エキスポスの、
大リーグの試合の始まる前にそういうエキシビジョンがあったんですね、式典があったんです。で、それに元の朝日の選手の人たち、もうほとんどあんまりおられなかったんですが、何人かだけ参加しておいでになって、僕は特にその中で健屈掛けっていうキャッチャーの人の表情がとても印象的やったんですよ。それはどんな時かと言ったら、そういう式典ですから、まあ当たり前といえば当たり前のことなんだけど、オーカナダっていうカナダの国歌が流れてきます。で、その時に健屈掛けたちはね、非常に微妙な、なんでこんな時にオーカナダなんか流れてくるんやっていうね。だけどそれはやっぱり立場上、そのじょ、ね、シチュエーションの中でそんなことは言えませんし、あからさまに表情に出すことはできませんけれども、それをじっと耐えてる、オーカナダが鳴り響いてる時のその耐え難さをじっと耐えてる、耐え難いんだけど耐えなきゃいけない、その非常に微妙な、こう歪んだ顔を健屈掛けたちがなさってた。で、その時に、あ、この表情は安倍さんはこの思いを持ってらっしゃるんやっていうことが私知らせてもらいましたね。スリーピングタイガース、これ皆さん、ご関心のある人はぜひ見ていただきたいと思います。その最後の方ですわ、その時の健屈掛けたちの元の朝日の人たちが、オーカナダ聞いた時にどんな思いでどんな顔をなさっていたのか見てもらったらいいのかな。その時に、こう日系人の無念さが、あら、こうなんていうかな、表現されてるのかなって、それを感じていただければと思います。今日はこれで終わります。